インスタ 360X3 をゲットして初めてのツーリングです。今ね、ここに、ワイヤレスマイク入ってるんで、このマイク通して、話させてもらってます。ちょっとね、僕の気に入ってるコースがあるんで、そっちの方お試しツーリング行きましょう。では。はい、X3 のシリコンケース届きました。カバーですね。で、まあ、これマイクとかもね、バッテリーも全部できるようになってて、あと、ここ、プロテクト、ガラスですね。液晶ガラスカバーというか、ガードですね。これもね、なかなかスムーズに動いてくれるんで、ね、こうやって、できるので、これいいね、かなりね。でね、付属のね、レンズカバーもついてます。あとね、これをつけたまま、純正のね、カバー、ケースというかね、付属していた純正のケース、これにも入るので、これ超いいね。逆にね、シリコンだから、結構スムーズにこの今のケースにも入ります。じゃあね、ちょっと、初めてってなんで、初めてのね、インスタ 360X3 の、ツーリング、お試しツーリングに行きたいと思います。今からね、ワイヤレスつなげて音量調節してから行こうと思います。では。はい。最初、ミラーのね、バーに、つけてね、X3 を。そしたらね、ちょっとした段差でガクーンと落ちて、なので、僕、iPhone もね、つけてる、クランプバーにね、安全のためそこに取り付けました。やばい。早速、チリソンになった。みんなでもさ、ミラーのところにつけてるけど、あれどうやってつけてんのかな？いや、マジでビビった。早速 X3 が飛ぶとこだったよ。ここはね、クランプバーはすごい安定してるわ。なのでね、ちょっと距離が近くなっちゃうけど、すいません。いやー、知りたいな。どうやってんだろう、みんな。あぶね、散りそうになったよ。すっごいきつく締めたんだけどね。ちょっとやっぱりここは、あそこはね、忍者のさ、まあ、バイク全部どうかわかんないんだけど、この、なんだろう、マットな感じの素材で、ちょっとね、滑りやすいのは確か。なので、やっぱり、そういうものを取り付ける専用のね、デイトナのクランプバーに、つきました。iPhone と、あと USB-C 電源をね、デイトナのやつなんだけど、それも。全部デイトナで揃えたってわけじゃないんだけどね。そう、あるんで、そこにね、取り付けてみました。はい、ね。
今ね、国道16号線を走ってます。横須賀ですね。さっきね、ベルニー公園通過いたしました。でね、今から僕ね、今日ね、ちょっと曇ってるんだけどね、今日。本当にね、見てもらいたいそのコースがあって、港沿いをね、走っていくコースなんだけども、超綺麗。で、昨日ね、試しに行ってね、そこの場所を知ったんだけど、ずっとね、三浦半島をね、ぐるっと一周するんだよね。あとね、横須賀海岸通りっていうね、やつが、ヤシの木がね、バーッと並んで、すっごい綺麗なところがあるから、そこをね、ちょっとね、はい、どうぞ。そこね、ちょっとね、通ってみようかなと思って。ここはね、かなり好きです、僕。ここがね、もう横須賀海岸通り。ヤシの木すごいでしょ。で、ほら、インスタ 360X3 だったらさ、こういうのがさ、アウトカメラ、インカメラ関係なくて、こう、見れるじゃん。だから、なんか自分のツーリングの記録とかでも、YouTube だけじゃなくてね、そういうのでも、すごい便利だから、よかったなと思う。で、ワイヤレスマイクでね、繋いでやってれば、距離もね、関係ないし。よいしょいや。行動は60キロ前だからね。もうちょっとね、今ちょっとヤシの木あったけど、もう少し行ったら、もっといっぱいね、バーって並んでて。で、ショッピングモールとかもね、いっぱいあるから、そういうところもね、こっちの方に来るの、すごいいいなと思う。あ、海見えるよ、左側。あとね、ワイヤレスマイク、ノイズキャンセルしてます、今。この間ね、やっぱね、風の音気になったから。ただまあ、どうだろうね。こんだけ風が、ねえ、時速50キロで走ってたら風速50キロだからね。合ってる？あと、シリコンケースね。今これまあ、皆さん、360見えないと思うんだけど、シリコンケース、これいいわ。でね、まあ、後でね、ここら辺に出しとくけども、シリコンケースと、液晶保護ガラスが、これが2枚入って、で、あとはそのレンズキャップかな、この3つが入ってんだよね。それで2999円だったから、なんかね、届くのに結構時間かかったね。何日くらいかかった？ 10 日近くかかったな。10日も行ってない、10日弱。でもこれね、かなり買いです。で、純正のね、360の純正の、なんていうの、持ち運び用の保護ケースっていうのかな？それにも、レンズキャップ外せばスッと入るし、めちゃくちゃいい。さあ、落として傷ついたりとか、何よりも嫌なのが、僕、レンズガードつけてるけど、レンズガードもそうなんだけど、バイクってさ、高速とか乗ったら100キロとか出すところあるじゃん。そんでさ、石飛んできたらさ、一発よ。だから、レンズ、ほぼ、レンズキャップじゃ、レンズガード。レンズガードも、これは傷ついたら変えられるからね。3000いくらで。今回はね、これいただいたから、無料でね、提供してもらったんで。なので、やっぱりその、シリコンケースもね、本体の、石飛んで、OK。石飛んできたらマジで嫌じゃん。ちょっとマットなゴム製のね、なんかそういう感じのボディだけど、360自体が。それでも傷つくよ。穴開くぜ。だから、やっぱりね、大事にしていこうかなと。ここが好きなんだよ、俺。風すげえ。うわ、風すげえ。ここ、大好きなんだよ、これ。この間のね、観音崎、走り水神社か。の回もそうだし、
カニ崎もね、そうなんだけど、ここ左側の海の景色が、これがね、インスタ山脈まででこうターンすると、すごい綺麗に見えると思う。うん、はい、いいよなぁ。でさ、やっぱさ、今乗ってるだけじゃなくて、こうやって映像をさ、撮れるっていうのが、すごいいいよね。あと、インスタ360の、インプレ。インプレというか、機能だね。機能をね、いくつか、まあね、実験ができないんで、バイクとかでね、いくつかね、上げていくと、5.7K、360度の動画で 5.7K。で、これ皆さんちょっと勘違いしちゃうのが、5.7K の映像を、なんていうのかな。要するに16対9で、エクスポート、書き出しっていうのをすると、5.7K だったら16対9だと、1080、1080になります。なので、HDR、なんか、HD か。HD 動画ですね。で、一方で、シングルレンズモード。シングルレンズモードになると、これは、アウトカメラ、インカメラともに 4K で書き出せることができます。X2 を持ってないんでね、わからないけど、かなり進歩したみたい。まあ、当然ね、液晶がね、大きくなったっていうのはそうなんだけども、タッチ感もね、反応するみたいだし、あとまあ、前のね、X2 はシングルレンズモードっていうのも、確か 2. 何 K だったのかな。なので、まだね、あまり画質も良くなく、色もね、随分変わったって、クリアになって。で、あとは、そうだね、この、風切りイオンとかもね、内蔵マイクね、内蔵マイクの風切りイオン、低減っていうのかなっていうのと、方向性強調。っていうのと、あとはステレオかな？その3種類か。その3種類のね、モード切り替えることができます。あとね、僕ね、レンズガードつけてるんだけど、レンズガードをつけてると、レンズガード用のね、その、手ブレ補正とかっていうのも、オンオフ切り替えられるんで、僕はね、今、レンズガードつけてるんで、絶えずオンです。あとはね、なんだろうな、話がもう変わっていい。今ツーリングの。走り水海水浴場。ここで前回来た走り水、神社のね。この時に、走り水行った時に、ここの場所を知って、僕こういうとこすごい好きで、前も言ったけど、ちょっと熱海に似てるっぽいんだけど、似てるってどういうことやねん。似てて、僕ね、港が大好きなの。まあ僕自体が港の近くに住んでんだけど、今。そういうのもあってね、今の住んでるところに引っ越しました。そうなんだよ。ほら、海も見えるぜ、ちょっと。今から行くのはね、前回も紹介した観音崎公園。まあね、止まらないで、ちょっと通過するけど、今日はね、全通過します。お試しツーリングなんでね。お、バイク女子。バイク女子っていいよね。バイク、女子がバイク乗ってる。バイクが女子に、バイクが、女子、クレイジー。女子がバイクに乗ってる。女子がバイクに乗ってるっていうので、すごい主張が、丹田、これが丹田。今のが丹田カービングですね。インスタ360だったら見えるかな？あんまりね、急なカーブがないから、ちょっとお見せできないけど、これだよね。そう、バイク女子ってさ、すごい視聴数上がるよね。いいね。ここはね、もう港かな、ここ。もうすぐ行ったらね、走り水神社に到着します。あとね、インスタ360はね、これだいたい録画時間1時間ちょっと、みたい。なので、iPhone みたいにね、もう、容量フルに、使ったらいっぱい撮れるじゃない。そこまでだから撮れないんで、だいたい皆さん、まあそうだね、1時間ぐらいでね、YouTube とかだったらね、そんなに撮らなくてもいいし、
で、あとは、1時間超えたら、スマホのね、僕は iPhone なんだけども、Android でも iPhone でも、アプリがあるんで、そのアプリでね、360のアプリで、ダウンロードができます。Wi-Fi と、おい、じゃあ、あれかな、この間のやつ。違うかな。360のアプリで、あれね、Bluetooth と Wi-Fi って、俺ね、Wi-Fi って家じゃないとダウンロードでき、できないのかと思ってたの。じゃなくて、わかんないけど、これ自体が Wi-Fi なのかな？なので、ここ丹田カービングね。これ。こうやってやると、今丹田をね、右の方にグッと押してやった。これをするとね、あ、ここ走り水神社。それをすると、バイク本当にクワーンって行くから、ちょっとお試しください。で、今から行くのは、ペリーさんの生誕の場所っていうね、ペリー公園っていうのがあるんだよね。で、そこを昨日さ、ちょっと気になったから、行ってみたの。その時に、やっぱり港がね、港の道を発見して、すごい良かった。ほら、綺麗だなぁ、やっぱり。すごい綺麗。でね、これずっと行くと、その、ペリーさんのね、お家の方、お家じゃないけど、生誕地、生誕した場所やね。まあ、まあまあシュールですよ。シュールなんだけど、なんか、いいじゃん、そういう感じ。ああ、綺麗。今までみたいにさ、iPhone とかさ、こう、まあ GoPro の人もそうかもしれないんだけど、マウントしてさ、こっち景色見たりとかって、こう、向けたりとかさ、しなくて済むよね、360はね。そう、これをね、栗浜の方に、行きます。カインズ栗浜店のね、目の前ぐらいに、ペリーさんのね、公園があります。まあ、じゃあ、その、インスタ360のね、インプレって言っても、もう皆さん多分知ってるでしょうし、全然ね、詳しいその、カメラとかなんかその、機材とかを商品インプレしてる方たちの方がよっぽど詳しいんで。いや、でも、バイクに乗ると、すごい、生活、人生が、広がるよね。うん。でもさ、俺、マシンが好きだから、本当に。ね、この辺が、もうすぐね、ペリーさん生誕の地。おい。丹田カービング。あ、そう。あとね、僕ね、インスタ360。を入手した暁にはあまり文字をつけません。めんどくさいっていうのもあるけど、僕他の人のね YouTube とか見ててすごい思ったんだけど、テロップってやっぱ日本独特の文化なんだよね。これって海外の人って一切つけてないんだよね。で、別に海外の人のあれを真似をするわけではないよ。でも、映画を見るときも、できるだけ僕字幕つけないようにするんだよね。まあ、英語の勉強っていうのもあるんだけど、あのね、字ばっか見てって意味ないよ。だから、インスタ360ってさ、すごいいい映像が撮れるわけだから、360度のさ。それをテロップに目がいっちゃってて、見てもらえないのが、すごいもったいないと思う。だから、そうだな、なんかの名前とか、土地名とか、っていうのは、テロップ出しますけれども、なんか喋ってるその内容については、もう聞こえるでしょって思う。ダメ？あ、あとね、これすごい重宝してんだけど、このインスタ360のね、操作、が、音声操作ができるんだよね。で、英語と中国語のみの対応で、僕はね、英語を一応喋れるんで、ただ今言っちゃったらね、
反応しちゃうから、あれなんだけど、あ、じゃあ、スタートはいいか、スタートレコーディングで言うと、スタートしてくれる。あとは、カメラの、あれね、あ、言いそうになった。電源オフと、写真を撮る。これは言ってもいいかな、テイクフォローって言うんだけど、っていう風にね、英語でできるので、これはね、ワイヤレスマイクがついていてもできます。なので、バイクでね、こうやって走りながら、この辺はね、もういいかな、カットしようかなっていう時には、一回ね、音声操作で、録音を止めて、また録音を開始してっていう風にね、できるので、すごいいいです。ということでじゃあ、今はちょっと、これどこにも、もうちょっとしたらでもあれかな。あ、もうちょっとしたらテリーかな。右側にあるやつ。ここのね、こっちにある。テリーの。これ多分今見えると思う。ここ。テリーさんのとこね。通過。なんか大して、まあ、記念館みたいなのがあるみたいだけど、大してシュールで見るところはないね。で、あそこカインズ。三浦店かな。よし、この感じでちょっと一回、録画を止めようかな。ストップレコーディング。はい。海が見えてきました。これもうすぐね、行くと、三浦海岸かな。わ、綺麗だね。ここをね、皆さんに見せたくて。三浦海岸って綺麗だよね。これね、なんていうのかな、これ東京寄りなのかな、左の方あれが城ヶ島なんだよね、あっちの方がね。で、今これずっとまっすぐ行くと、三崎港、前行ってたウラリのね、三崎港に到着します。ここはね、ほんとに今もこれ夕日当たってるけど、夕日が綺麗、こっちの方は。朝日はね、東から昇るけれども、ここはね、やっぱり沈む太陽がすっごい綺麗に見えて素敵な場所です。おすすめスポットだね。ここがね、三浦海岸駐車場だね。僕ね、一回だけで海水浴場来たことがあるかもな、三浦海岸。イヒーン。三電カービン。いやー、いいなぁ。これね、三電でこうやって操るんだよ。スキーと一緒でね、前も言ってるけど。こっからね、行くと、いや、畑の道をね、畑道っていうのかな。通るんで、すごいね、癒される。これも6速だぜ、これ。結構急な坂なんだけど、ここ。6速で全然余裕でいける。いやー、気持ちいいね、ここ。スピード調整落とします。なんかもともと、僕ね、今これ忍者線乗ってるからあれだけど、まあ前はね、スピード400っていうのに乗ってて、本当ね、ハーレー、どちらかって言ったらね、僕ね、ハーレー派なんですよ。でもね、ハーレー派なんだけど、もうほんとバイク乗りたいと思ってて、前のね、バイク手放してから。それで、夢を見んのよ。バイクに乗ってる。その、バイクに乗ってる夢が、スーパースポーツに乗ってんの。で、前のバイクがよっぽど乗りにくかったのか、スーパースポーツでね、すっごい、スピードをね、出してね、乗ってる夢を見て、それと全く同じぐらい乗りやすいバイク、これ。だから、スーパースポーツ乗りたかったんだろうね。で、あとは、まあ、ちゃんと速度は、守るけど、僕スピード強で、
そう、だからね、それもあって、妻がね、ちょっと大丈夫っていうのがそれなんだけど、大丈夫ですよ。そう、スピードがすごい好きで、ただ、ジェットコースターは嫌い。あれはね、高いから位置が。ジェットコースターは、大嫌い。何回も言うけど。あれ何がいいのかわかんない。あと、フリーフォールとかね。ただ僕は、スピード強。なので、車とか、本当はあの、レースとかやりたかったんだけどね。ここなんかすげえ砂利がある。そう。レースとかやりたかったんだけど、まあ、今度からね、もしなんかチャンスがあったら。だからそういうのもあって、トム・クルーズさんとかすごい合うんだよね。あの人もさ、ほら、レースやってたじゃん。で、スピード。こんな感じのね、綺麗な港です。ちょっとバイク寄せるところがあったんでね。いやー、綺麗です。はい、そういうことでね、今日はこの港からお別れしようと思います。インスタ360、でこれからね、撮影していこうと思うので、よろしくお願いします。綺麗な風景いっぱい撮ります。それでは皆さん、また次回お会いしましょう。さよなら。ニューレラのバッグね、こんな感じで、ここにね、タンデムのとこ結びつけて、こんな感じです。後ろから見てもね、かなりスマートに乗っかってるので。で、これ、ね、ここにつけました。最初ね、ミラーにつけてたんだけど、ここに。ダメだ、ここ。僕はね、ここの、今ちょっと見えないかな。これはね、スマホホルダーでね、雨降っても大丈夫な、デイトナのやつです。で、これね、デイトナのクランプパー、クランプパーってね、デイトナのね、クランプバーあったんで、ここにね、360取り付けて、こんな感じでね。今もう帰るんでね、レンズキャップしてます。でね、これが、受信側、ワイヤレスの受信側をつけるね、ところ。あとね、これがね、見えるかな？これ。これがね、USB-C 充電アダプターです。今日ね、ケーブル持ってきてないんだよね。360の。ま、こんな感じです。